ひろゆきかける洞口、洞口氏、中国への侵略戦争を止めよう、国葬反対。ひろゆき氏、証拠は？洞口氏、自分たちで新聞作りました。一度、点点点。こちらでご紹介した、ひろゆき氏と洞口議員さんの議論ですが、なんとひろゆき氏が謝罪に追い込まれました。国葬まで3週間でも発起人、安倍政治の美化反対、ひろゆき葬式邪魔する自由あるのか。ちょっと僕疑問なんですけど、日本は訓練をしてましたと。日本の EEZ って経済海域に中国ミサイル落としましたよね。事実で言ったら侵略戦争を仕掛けたのは中国じゃないんですか。でも実際に中国のミサイル発射とか、それは私たちも全く指示はしていないんですけれども、なぜそういうことが起こるのかっていうことを考えた時に、それはミサイルの発射ボタンを押した人が中国にいるからでしょ。いやそうなんですけど、でもじゃあなぜそういうことをせざるを得ないのかって考えた時に、いやせざるを得ないってやる必要ないですからとのことです。この調子でひろゆき氏をはじめスタジオ全体から洞口議員会議論が出てきます。最後は司会の平石さんから緩急織り交ぜた締めの言葉がありました。仮にほとんどない状態だと私は思っていますけれども、核ミサイルの配備計画があったとしますと、あったとしてもそれを使いますかということを考えると、侵略戦争にはいきなりならないし、そしてそれなぜ中国と名指ししているのかっていうところもよくわかりませんし、でも逆に中国への脅威論ということで中国をめちゃくちゃ名指ししているのは、あの中国だけじゃないですよ。脅威は北朝鮮も脅威だし、ロシアも脅威だし、もちろん同じだと思います。名指ししたのは洞口さんですよ。私はここに書いてあるから、侵略戦争を止めようと書いてあるから、なぜ中国ですかってことも含めてだし、核ミサイル配備計画は中国だけに向けてのものですかと、そしてそれは使うんですかという話をすれば相当飛躍していると私は思うんで、なぜですかということをひろゆきさんと一緒にずっと聞いていると、それで国葬反対でもしましょうというと繋がらないんで、今日ご説明いただきたくて来たと。ここだけをやるつもりはなかったんですけど、あまりにも話が理解できないかなと思ったんで、ご説明いただきたいと感じたということですね。ただ証拠があると繰り返しおっしゃってますから、一旦預かりましてスタッフとやり取りしてですね、実際にそれを見せていただく形でもう一度お越しいただいてお話できればなというふうに思っておりますけど、いかがでしょうか。すいません、ちょっと私の説明が皆さんに伝わるようなことじゃなかったので、それは申し訳ないんですけれども、でも私たちは中国への侵略戦争をちょっと言い過ぎじゃないかなとか、的外れじゃないかなっていう、ある意味意見両論に対して、私たちはそれは絶対に、ここが一番重要な中国への戦争っていうのは絶対に止めたいという思いで、でものある意味そういう意見も引き受けてチラシに入れたということがありまして、はいとのことです。ここは平石氏が相手に花を持たせようとしたところは好感でした。洞口議員の説には私も違和感しかありませんでしたが、多勢に無勢感もありました。この後ひろゆき氏は謝罪に追い込まれます。洞口さんに一個聞きたいんですけど、洞口さんって芸名ですか、本名なんですか。あ、本名です。あ、本名で洞に口なの。そうなんです。それは失礼ですよひろゆきさん、それは全く関係ない。それは私はっきり言っとく、全く関係ない。洞口さん、それは気にしないでください。大変失礼なことをひろゆきさん怒っとくね。それはあなたの感想ですよ。失礼しました。はい、すいません。全国に洞口さんいますから失礼になりますので、とのことでした。本人の意思でどうとでもなる芸名ではなく本名をいじるのは、これはさすがにひどい発言でした。司会の平石さんの対応は見事だったと思います。ということでひろゆき氏を謝罪に追い込んだのはひろゆき氏本人でした。口は災いのもとということで、私も気をつけたいと思いました。健川くんは口だけじゃなく手も足も気をつけた方がいいよ。また一つお利口さんになったな。チャンネル登録お願いします。明日から本気出すから大丈夫。